皆さんおはようございます。今日はトヨタのルーミーを試乗したいと思います。それではスタートします。1年ぐらい前にトヨタのタンクはカレコのカーシェアで試乗しました。今はですね、タンクはもうルーミーに統合されてしまってラインナップとしてないそうです。でこの車自体はダイハツのトールの OEM になります。で最近モデルチェンジしまして、今日はですね、新車、ほぼ新車ですね。まだ走行距離が900キロちょっとの車に乗っています。最初ですね、駐車場から出すときに、実は非常に手間取りまして、パーキングブレーキの解除がですね、なかなかできなくて、おそらくフット式だろうとは思ったんですけど、なかなかこう踏んでも全く反応がなくてですね、一回ちょっとドアを開けて下を見たんですけど、やっぱりフット式でした。で単純にですね、他の車より強めに踏まないと解除できないと、まあそういうことでした。まあ、そのせいでですね、5分ぐらい出発が遅れてしまいました。で走り出しての第一印象なんですが、タンクの時もそうだったんですが、加速はですね、そんなに悪くないです。1リッターエンジンのこれは NA ですね。で98馬力だと思うんですけど、ただですね、エンジン音がやっぱりちょっと気になります。静粛性という面ですとあんまり良くないのかなと思います。車のジャンル的にはミニワゴンっていうんでしょうか、5人乗り で非常に背が高くてですね、室内空間は広々としています。競合でいうとスズキのソリオですね。グレードは G になります。まあ、一番下のグレードではないようなんですけど、ハンドルはウレタンですね。燃費は今平均燃費 14.6 キロと表示されています。先日のフィットのホームが23キロぐらいでしたので、まあ、そう考えるとフィットの燃費は良かったなと思います。アイドリングストップが効いています。オートホールドはなさそうです。車幅が167センチということで、結構短い車幅です。ですが背が高い分ですね、全く窮屈感はありません。同じトヨタでいうとヤリスクロスがあるんですけど、燃費はヤリスクロスの方が上だと思います。でこのルーミーと比較してどうなのかというと、燃費はですね、圧倒的にこの車不利なんですが、居住空間で考えるとヤリスクロスより広々としています。おそらく荷物を
乗せるという面でもこちらの方が勝っていると思います。ですのでヤリスクロスと比べてどっちを買うってなった時は、燃費を重視するのか室内空間を重視するのかだと思います。タックやソリオの時もお話ししたんですが、視界は非常にいいです。基本的な作りがミニバンと一緒なので、非常に前方、まあ全方向ですね、横も含めて視界はいいです。加速は別にめちゃくちゃいいっていうことはないんですけど、普通に下道走るには十分ですね。まあ、50キロぐらい、まあ、国道マックス60キロですけど、そこまで出すのにそれほど軽いという感じはありません。ただ高速を走ったらどうかなっていうのはあります。普段乗っている車がマツダのアテンザなんですけど、タイヤの太さが全然違うので、やっぱりちょっと太い方が乗っていて安定するなというのは感じます。ダイハツの OEM なので、トヨタセーフティーセンスではないですね、スマートアシスト3だと思います。それでは内装をご紹介します。最初にここにですね、まあ小さめなんですけど、モニターがあります。でここで車の状態を表示しています。あと外気温も表示されてますし、ギアがどこに入っているか、今パーキングですね。で平均燃費 14.7 キロ、でまだ新車なのでトータルも947キロになっています。でその下にカレコさんが使ってるカロッツェリアのナビがあります。ドライブの下が S と B になっています。まあこう B だけの車も多いんですけど、このルーミーは S もついています。ですから、高速で合流するとき、私でしたらドライブから S か B に落として、で一気に加速すると思います。シガーソケットのところで、充電ができるようになっています。まあ、これはカレコさんが後からつけていると思います。メーター周りはこんな感じで非常にシンプルです。まあ、ハンドルはレザーではありません。まあ、コスト削減を優先しているというか、まあ、とにかく安い方がいいという方にはこっちの方がいいと思います。で安いだけじゃなくて、きちんと、まあ、エアコンですとかオーディオですとか安全装備がついてますので、普通に走る分には十分ですね。後席に乗り込みます。後ろのドアはスライド式なんですけど自動で閉まります。まあ、予想はしてましたけど広いですね。足元も非常に広いです。高級セダンより広い感じです。で背も高いので、後ろに座っている人も快適に移動ができると思います。で車幅が167センチなんですけど、一応ここをですね、そのまま前の席にウォークスルーができるようになっています。
5人乗りなんですけど、理想は大人4人ですね。後ろの席は、まあ、前後にスライドしますので、もし大きめの荷物を載せるんでしたら、まあ、前に出していただければ荷室のスペースが確保できます。これはですね、2つシートが分かれてるんですけど、それぞれ前後することができます。じゃあこのまま運転席に戻りたいと思います。結構あれですね、小さい車ですけど、そんなに問題なく元に戻りました。トヨタルーミー以上になります。